ピンポンパンポン。これさ、こう下にやってあるよ。そうそう。折って折っても。
そうなもん持ってます。一丁トレードといきますか。ありがとうございます。熱いかもしれないです。ぬるいかもしれないです。うまっ。魚ねどうしたんですか、ケーキ。なんか誕生日だったんですっよく知ってるじゃないですか。て。なんか昨日の LINE のアイコンの上に誕生日マークがついてる。あ、マジっすか。そんな機能あるんだ、あれ。けど誕生日おめでとうって言うのはいいやと思って。そうっすね、ちょっと恥ずかしいです。もらえるんですか、もしかして。あげるとはまだ。ここまで来て。もう一個食っちゃおう。ありがとうございます。どうぞどうぞ。ありがとうございます。やべえ、超嬉しい。目が痛いって
やった久々にできた。久々にできた。キャンパル行ったんです。キャンパルって、バフェロー行ってなかった。え、売ってるよ。レギュラーと補欠組とやっぱどんどん入れ替わるよね。
さ、キャンプできたっていうのは、なんかすごい自信につながったというかさ、なんか達成感があったよね。まあ、坂口先生がいたからかもしれないけど、キャンプ場で、イベントのあれあったらしい。見たんだよ、その YouTube やってたけど。でボスいたよ。なんか、チリ。あ、俺たち。うん。で、なんか、銀幕軍団がいっぱい映ってるよ。おで、それで、その人たちに見たら、なんか野営してる人たちがいっぱいいて、おう、その仲間入りそうだな。でもあの人だってあの人もさ、いないよね。たださ、俺がさ、寒いここ寒い。頭部ないのこの部屋。この部屋ないんですよ。これを使いたかっただけなんですよ、今日は久々に。何そのおじいちゃんみたいな。これ映らないよね、きっとね。俺それ飲んでいいの？ダメよ。さて、俺もいただきます。おこ。いいですね。あったかそうだ。状態で寝て免疫力下がった時に人から移って風邪になる。